マイテンスマイテン、いや BGM めちゃくちゃいいっすねここ。挑戦状1と2の BGM のセンスいいっすね。どうするんや？3はちょっと微妙なんですけど、ね、とりあえずボケてみたら。お法事です。タバコはやめましたが食生活を変えることができないので高血圧が治りません。タバコをやめる必要があったのか。頭冷やしたらええのに。OK。ではすぐ始めたいと思います。こばモスさんとジアンです。本日もよろしくお願いします。ゲームセンター CX ハリの挑戦状 2DX や、DX、DS やっていきます。前回は、ハリの挑戦状の、あれですね、前編の、ですね、挑戦が終わった後から始めて、で、そこに関しては、ですね、基本的には7不思議を解いて、で、最終的に、捕まったんですね。捕まって前編終わり。警察に捕まったんですね。酒井刑事ってやつね。で、あと、東島も出てきたんでしたっけ前編は。そうですね。で、後編になりまして、そこからまず脱出して、そうですね。牢屋から脱出して、で、犯人を探すって流れになって、いろいろ話してて、地下プロレスとかも行ったりして、地下プロレス。あれ、猪子イコール猪木ですね。猪子と猪木をかけてましたね。ああ、赤タオルでしたもんね。そうですね。そっか、この野郎は猪木か。バカ野郎はたけしですね。はい。その後に、その後で終わってんのか、今。で、冷えピッタンちょっと見てみましょうか。また情報集めるって流れなんですかね。母さんと坂井刑事に繋がって、これですね。母さんと坂井刑事が繋がってたんで、これもおそらく山田工場っていう写真に出てた5人か6人組ですよね。あの辺が、全員犯人の可能性ありますよね。ラバーの巨人に繋がる大きな手がかりではあんねんけど、母さんの足取り途切れと思ったら、もう一遍いろんな場所へ引き込みしてみるかないから。引き込みしないとダメなんだ。まずちょっとこの人に聞いてみましょうか。一緒か。一緒だ。もう地下プロレスは関係ないっすもんね。移動しましょう。あ、バー一回行ってみるか。ここは飯やろ。缶について。一緒か。マスター相変わらず教えてくんねえんだよ。もうアリノがセリフを読めてないっぽいですね。ごめんね。いやいや、重要じゃねえからさ。これからどないしよう。いよいよカンさんが怪しくなってきたけど、消息はわからんとなるな。しかし、あのバックドロップは完璧やったな。感触が、今でも残った。感触が今でも残っとるわ。はい、お、サソン来たね。アリノさん。サソン一体どうした？それはこっちのセリフですよ。見ましたよ。なんでプロレスなんかしてたんですね。いや、これは、うわぁ、一気に冷めた。一気に冷静になったわ。知り合いに見られると、めっちゃ恥ずかしい。見られてたんだ、そうそう。社長と会う段取りをつけました。早く来てください。来たね。で、社長に関してはおそらく、あれっすよね。妨害されてる側ですよね、多分ね。社長めちゃくちゃ怪しいんですけども。おそらく、その、地域工場妨害されてる側だと思うんだよな。だから困ってて、七不思議の、依頼をアリノに出したっていう流れですかね。アリノさん、モンスターに話したいことがあるんです。で、ここあたりは多分あるんだと思いますね。南西の海沿いの建物で落ち合いましょう。それじゃあお先に来た。すいません。
社長の伝えたいことって一体何なんやろ。ここから南西にある海沿いの建物へ早く行ってみよう。了解。道角張ってるなー。ドゥグドゥグドゥ。なんか、この見た目がなんか、ココリコの田中に見えるの気のせいですかね。すげえココリコの田中に見えるんですけど。なんか読み込んどるなぁ。アイアンさん、ここです、ここですよ。笹野助かるわ。これがあれかな、もしかして山田工場ですかね。ここが保養所か。ここはうちの会社の敷地やったことは今まで全く知らんかったわ。あ、会社の敷地なんだ。中で社長がお待ちです。警察が来るかもしれないですから、急いでください。わかった。ほな、行こっか、モッサン。失礼します。アイノ君、モッサン君、よく来てくれた。社長、ご心配おかけしてすみません。今回大変なことになってしまったね。しかし、君たちが逮捕されたのは何かの間違い。もしくは陰謀じゃないかと思っている。俺たちのことを信じ取ってくれたんですね。もちろんだよ。この前、酒井という刑事が聞き込みに来たんだが、あれはひどい。そもそも君たちが何の容疑で捕まったのかはっきりと言わないんだ。あれにはきっと裏があるね。別の犯人をかばうために君たちを逮捕したと思えないよ。まだいるのかよっていう話ですけど。だいたい二人はそんな悪事を働けるような人間だとは思わないよ。やっぱカンさんが黒幕なんですかね。社長、そこまで俺たちのこと。でも君たちが犯人じゃないと言い切れる証拠がないのもまた事実なんだ。なんすかそれ。そこで君たちはここへ呼んだんだ。ここにあると CX 工業の、過去がわかる古い資料がたくさん。おう、来たみたいや、これだ。これは君たちの捜査に役立ててもらいたいと思ってるね。犯人は CX 工業のと恨みを持つ人間の可能性が高い。うん、昔の資料に当たれば犯人に近づけるかもしれんと、そういうわけですね、社長。あ、でも全容を知ってるわけじゃねえんだ、社長に関しては。うん、まあ、恨みがある。まあ、犯人側からしてみたら恨みがあるんですね。ラバーのゲーム教員妨害されて CX 工事は大丈夫なんですか。一時じゃどうなるかと思ったけど、笹野くんと浦川くんの頑張りでなんとかうまくいっている。あとは君たちが無実を証明して会社に戻ってきてくれれば。今、母さんの行方を追ってるんですね。社長は心当たりないですかね。そのことなんだが、私はカンが、ラバーゲーム教の人間なんじゃないかと伺ってる。うん、来たんだよ。カンさんが、まさか。私は CX 工業の成長させるために今まで必死に働いてきた。時には強引な手を使ったりもしたが、すべては会社を成長させるために必要なことだったんだ。私はたくさんの社員を抱える経営者として責任があった。あの頃は社員の生活を守るために必死だったんだよ。だから私のそんなやり方にカンは昔から反対していた。工場の強引な買収なので仕事を失った人たちは世話したり。あ、これですかね。工場って言ってんのが山田工場のって言ってるんですかね。世話したり、相談に乗ったりしていたみたいな。カンさんはその人たちのために CX 工場へと復讐を。そういう可能性もあるんじゃないかと思うんだ。いくらなんでも他人のためにそこまでするもんかな。この資料から CX 工業が買収したりした他の工場のことが何かの手がかりになるかもしれんな。これだ。調べてみればいいんかな。母さんいつも忙しくてめったに会社におらんやないですか。母さんっていう人物は実は CX 工業に実際しないやないかと思うんですが。君は何を言ってるんだ。どうした、逃亡生活で疲れてるのか。怒られ。いや、まあそうです。ごーっと面白い。確かに。ボケる場面ではないですね。CX 工業はこんな建物を隠し持っとったのかな。隠し持っていたわけじゃねえ。ただ言わなかっただけだ。なんだろう。モスさん何か見つかったか。これは、ちょっと声モスさん。このファイルには CX 工業が過去に買収したり下請けにしてきた工場の名前がずらっと書かれてる。この中にすごいもんがあったぞ。見てみ。山田工場来た、これだ。来ましたね。ビンゴっすね。山田工場って書いてあるね。山田工場、確か昔下請けとして使っていた工場だね。山田工場って一体何なんですか。BGM は急に切なくなりましたね。もともとゲーコンとは別のハードのソフトなどを作っていたところだ。昔は CX 工業も別のハードのソフトを作っていたんだ。ああ、ゲーコンのライバルハードと言われてるあのハードですね。だけどゲーコンが登場してそっちのハードはあまり売れなくなってしまった。だからゲーコン関連の仕事を専門に引き受けることになったんだ。山田工事は別のハード専門だから下請けとしては使えなくなってしまって契約を打ち切った。
別のハード専門。なるほどね。ああ、なんか別のハードの名前出してる話だね。確かにゲームショップで。それから一切関わりがない風の噂で潰れてしまった時いたが、これはカンさんの家で見た昔の写真に写っている工場の名前と同じなんです。え、確かにカン、は別の工場から CX 工場に転職してきたが、カンさんは CX 工場に来るため、山田工場で働いとったようです。うん、そうだったのか。その工場は CX 工場に下請けの契約を打ち切られた。その後おそらく仕事がなくなりやがて潰れてしまった。つまり、カンさんは昔働いとった工場の契約打ち切りに絡んで CX 工業に恨みを持っていた。そしてラブ&ゲーム協の一員として CX 工業に妨害工作を仕掛けたな。うん、まさにその流れですね。そう考えることができそうや。一度この工場に行ってカンさんの過去について調べてみた方がいいかもしれない。わからんな。この工場があるのは随分と田舎の方や。駅から電車に乗って、ああ、これで移動すんだ。いや、まさかの、電車で移動あるんですね。電車に乗っていくしかないよ。うわあ、すごい展開になったな。モフおじです。社員が増えてやむなく年俸制を辞めたのですが、今は年齢的に普通に貯金できるので、一刻も早く真相を突き止めて、ボーナス額も上がりましたしね。いや、進展しましたね。じゃあ、電車ですか。読み込んどるなぁ。移動でいいんですかね。田舎の駅来た。モスさん、キップコートか。ほな、田舎駅に出発や。いや、かなりいいところまで来てんじゃないですかね、これ。やっと着いたの、こんなに遠いとは思わへんかったで。あれ、あんたまた来たんけ。また来た。いや、俺たちは初めて来てんやけど。あ、違う人け。顔見たら別の人だな。この、あれと服は一緒なんですかね。いやね、あんたたち同じような作業着着た人が前にも来たんさ、うん。こんな田舎に洋服から来る人なんで、随分珍しいから覚えてた。作業着を着たやつがここに来とったっちゅうわけか。それはどんな人やったんです？確か、メガネかけた、40歳くらいのおじやんだっぺが来たね、これが。メガネをかけた作業着姿は40歳くらいのもと、まさか、来たね。これが、あれカンさんってメガネかけてたんですよね。酒井じゃないですね。その人はちっと知らねえな。交番に行って聞いたら、よかんべえな。昔からいる、駐在さんだから。あれ、酒井の方に行ってるんですかね。実は俺たち都会では名前の知れた名探偵なんよね。作業に来た探偵なんかいるわけねえや。ちょべ言って言って、仕方ねえやつ。怒られとるみたいやけど何言ってるの。黙ってますね。黙っとんなぁ。都会のビジネスマン系？田舎の駅員に名刺をって言われて、これ大事なんですかね。駅員。俺の関西弁も言うたら鉛みたいなもんやしな。そうだね。うちらからしてみたらそうですね。標準人。俺も田舎出身ですけど。田舎出身だけど、関東だからな。なんとも言えないっす。考えすぎちゃう。じゃあ移動で、都会の駅は戻るだろ。マップでいいのか。まあ、ちょっと待って、あんのか。いや、あるよ。ちょっと田舎編が始まったね。田舎編始まったわ。交番。こんにちは。お話聞かせてもらっていいですか。関について。ああ、昔この町におったね。山田さんとこの、いや、やっぱ山田さんっていうのが実在してんだ。ゲーム工場で働いてた人だね。ゲーム工場が潰れてからこの町を出て都会に行ったとか。山田工場。山田さんっていうのは昔この辺でゲーム工場をやってた人の名前だろうな。CX 工業だっけ？そんな会社に買収されて結局潰れちゃったけど。工場の人たちはかわいそうだったね。仕事がなくなってこの町から出ていく人もいたけど。うわぁ、これはかわいそうっすね。確かにね。いや、でも社長はね、社員を守るために必死だったってことですもんね。いや、これ切ないですよね。まあ、その山田さんちは今どこにいてはるんですか？山田さん亡くなって、うわぁ、マジか。いやぁ、もうこれじゃあもう本当にあれっすね。恨み、になってるんでしょうね。ほんまですか。墓地に行けばお墓あるよ。行ってみたらよかんべか。カンって人は西の方から来たっつってますね。犯人誰か聞いてみ。
まさか指名手配の、おっと、ちょっと待って。いや、そんなわけ、あぶね、怖、凶悪感がこんなまぬけな顔してるわけねえよ。あぶね、どっついたの。そっか、警察にミスちゃあかんのか自由に調べる。どこ？いや、調べられる。お前さんの自転車、交番定番アイテムや。でも、これ意味ないですね。どうしましょうか。工場跡があるって話。ああ、墓地もある。ちょっと待って、こっちはまずなんだ。あ、古びた工場ありますね。住所やこの場所は、カンさんが若い頃に働いておった工場やな。確かに、社員に、移っとった場所にそっくりやね。ここで間違いないよね。しっかし、人気は全くないよ。今は誰もおらんのかな。柵で覆われとって簡単には入れそうにないな。目立って警察に知られてもあかんし、バレへんように普通に入る方法を探した方が良さそうやな。まずは墓地行きましょうか。墓石には山田と書かれておるな。カンさんが昔働いておった山田工場と関係あるのかな。破壊しよう、破壊しよう。いや、なんも言うてん。いや、もうほんとボケやがって。この場面でもしっかりボケていきますからね。名称を渡す相手はおらん。他。墓石には山田と書かれてるな。母さん昔当たると山田工事と関係あるのかな。まあ、他にはお線香が備えられてる。まだ新しいぞ。ん？他にも何か備えられてるぜ。これは、名刺か。来た。来たね。これは、ラブ&ゲーム系の名刺やないか。創設者、カン・ツヨシ。これにはそう書かれとる。来たね。やっぱり、カンさんが犯人なんだ。創設者っていうことは、カンさんがラブ&ゲーム教のリーダーということか。そうっすよね。名刺の裏にも何か書かれとるの。もうすぐ全てに決着がつきます。オーナーができなかったことを私がやり遂げてみせます、ね。どういうこっちゃ。オーナーっていうのはきっと山田工場のオーナーのことやろうけど、オーナーができへんかったことって一体何なんやろうな。やっぱりカンさんは CX 工業に買収された工場の恨みを晴らすために。やっぱり山田工場でカンさんが何を知っておったのか、調べておく必要がありそうだな。うん、あれ、名刺の裏に他に何か書いてあるぞ。肉肉お野菜。おっと、これ暗号ですかね。ちょっとこれメモっとくか。なんやこれ、バーベキューか。なんかの暗号でしょうね。でもあとはここはもう用事ねえのか。どうせいいんだ。工場に行くしかねえぞ。柵のところに数字の入力するタイプの鍵がこれだ。これで肉肉か。はい。正しい数字を入力すれば柵を越えんでも中に入れる。しかも数字ですね。適当に入力しても飽きそうもないけど、もう参考からあったらある。うん、肉肉お野菜。これか。これですね。肉肉お野菜と。お、開いたみたいや。肉肉お野菜。うん、パターン入った。謎が解けたぜ。いや、もう解けてはいるんやな。お墓に備えてあった名刺に書かれとったのはこの数字のことやったのか。どんだけバーベキュー好きやねんと勘違いしとった。しかしこれで中に入るの。いやーよかったっすね。やっぱり暗号でした。きっとカンさんとラバーのゲーム機をつなぐ何かが残されとるはずや。早速調べてみるね。ほう、昔のゲーム工場ってこんなんやったよ。しかしここでカンさんが働いとって、しかも、最近もここに来とる可能性が高い。モスさん、早速調べてみるね。工場の中。これが昔のゲーム工場か。なかなか興味深いもんや。でも。何やこれ。工場の管理システムマニュアル。機密保持のため、重要な資料は機密の、隠し場所にしまうことする。うん、秘密の隠し場所。機密資料を取り出すにはマニュアルの指示に従ってください。これは。カンさんが昔ここで働いとって、今もここに来とるとしたら、工場の機密保持の、機能を利用して何か隠しとるのかもしれん。うん、このマニュアルに従って秘密の隠し場所ってやろう見つけしたらよ。なになに？まずは丸いハンドルを右側に回すべき。ハンドルは硬くなっているので気持ち手前に引くようなところを持ちで回すこと。心持ちってどういうことやね。これメモった方がいいんですかね。
打った方がいいよな。せっかちやな。ちょっとメモりますか。丸いハンドルを、右側に回す。あれ終わっちゃった。あれこれでいいんだ。調べる、自由に調べる。丸いハンドル、これか。これを右に回す。マニュアルよりはハンドルを手持ち手前に引くようなところを持ちで回すで、そう。これを右に回す。あ、見えた。用意してなかったっす。おぉ、うまくいったみたいや。ほんで次は、交番に行って自転車のペダル回す。うわぁ、なんだよ、その。いや、繋がってんのかい、K1 交番で。複雑な仕掛けや。さすがに機密保持の仕掛けで言うだけのことあるんで。もうさ、早速交番に向かうで、こう怒られんじゃん。怪しまれる、絶対。確かに調べられますけど。意地悪です。だってこの警察官の自転車じゃねえのか。こんにちは、お話聞かせてもらっていいですか。調べる、自由に調べる。そこや。このペダル回せばいいの。おい、何してんの。お前さんの目の前で自転車泥棒とは度胸があるやつだな。ちゃうちゃう、泥棒ちゃうって。俺はただペダルを回そうと。いたずらか？見たところいい大人みたいだけんの。いや、これはその、うまく説明できんけど。ごめんなさい、事情があるんですわ。もうさ、ひとまず工場まで戻るで。これでいいんですかね。とりあえず。まだかな。絶対おかしいやつと思われてんで。ペダルの次はどうすればいいや。ええー、なになに？ひとっ走りして緊張をほぐしたところで次の作業に進みましょう。意味あんのかよ、これ。先ほど回したハンドル、次は正確に、90度反対側に回す。同じこと、同じとこ動かすんやないか。交番の下り必要ないやんけ。確かに。正確に90度と言われても道具がないか、道具がないと正確にはわからんで、モスさん何か持ってんか。来た。道具が必要なんだ。いやー、もう90だったら謎の名刺でいけないですかね。ダメか。いや、待ってよ。名刺あったら角が直角で90度かわかるんじゃない。そうそうそう。いや、赤はいつの間にかくしゃくしゃ握りそうじと。で、あとはチラシ。ダメか。それはないなぁ。ちょっと謎の名刺が今そうなってるってことは、じゃあ別になんか手に入れダメか。交番のおっちゃんになんかもらった方がいいのかもしれないですね。冷えピッタンはどう？冷えピッタン。これも90度だぜ。またハンドルか。正確に90度と言われたらどうすればいいんだろう。いや、名刺は？名刺。なんやドラム、あれもないのやらせ。いや、この名刺パターン入った！来たけん、これだ。名刺は綺麗に裁断されとる。つまり名刺の角は直角や。そしてハンドルよく見てみ。中心から伸びた4本の棒でハンドルを支えとるやろ。4本の棒ってどういうこと言ってんだ、これ。この棒を基準にして名刺の角と合わせれば、正確に直角がわかるはずや。名刺をハンドルに当ててハンドルを回せば。ハンドルを回す。名刺を使えば直角に、正確に直角が分かるはずよ。名刺をハンドルに合わせてハンドルを回せば、来たきり。やった、うまくいったみたいやで。ん？何か布っぽいものが落ちてきた。これがカンさんがなくしと、隠しとったものか？調べる。これですかね。そこや！これはないや。布切れとチラシっぽいものがあるな。ラブ&ゲーム教の集会のお知らせ。おっと来たね。集会の場所がこれでわかんのか。やっぱりカンさん、ラブ&ゲーム教とつながりが、さらにこんなもんもあったで。わー、来た。このマーク。ラブ&ゲーム教のマークやないか。なんでこんなもんがここに。あれに変装してたってことですかね。こんなものがあるってことは、カンさんがラブ&ゲーム教とつながり深いっちゅう証拠になるね。いよいよカンさんとラブ&ゲーム教に近づいてきたな。ここは一遍頭を冷やして冷静に今までの情報を整理する必要がありそう。来た。ああ、これでまた推理するな、これが。
うん、来た来た来た。基本的なこと聞いてみるけど、俺たちはなんでこんな田舎まで捜査しに来たんやっけ？カンを探す。そうやな、カンさんの行方を追ってここまで来たんやな。駅員さんの話によると確かにカンさんはここまで来よっとった。そしてカンさんは昔この町の工場で働いとった。カンさんはここに来とって、しかもラブ&ゲーム卿に関わる証拠まで残されとる。わざわざ聞かへんでもわかるとりやるけど、一応確認や。カンさんがラブ&ゲーム卿と何らかの関わりがあることを示す証拠っちゅうのは一体ないや。これでいいんかなとりあえず、うん、それやここで見つけたこのフード、これが有力な証拠になるで、ラバーのゲーム卿について尋ねるとみんなフードをかぶってやったぞ、そう言ってたしな、うん、そしてそのフードと一緒に見つけたラバーのゲーム卿の集会の案内、このチラシによると CS 工業の北東に湖がある、うん、そうね、あの湖にある島で、集会をやるらしい。あまりにも都合よくフードと一緒に落ちとるなんて、もしかしたら罠かもしれない。ああ、これで変装して侵入するって流れになるのか。いいっすね。あえて乗っかってみるのがいいと思うんだよ。このフードを被れば集会に潜入できるはず。来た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 。都合よく俺とお前の分と2枚見つかったしな。そこにカンさんがおれば、話も聞くと、2枚あったんだ、しかも。話を聞くとも、あるいは捕まえることもできる。ラバーのゲーム卿について何かが分かれば、俺たちも無実も証明できるかもしれんし。早速、湖に行ってみるで。来た。来ましたね。怪しいフードを手に入れた。オッケー。じゃあ、帰りましょう。なんか読み込んどるなぁ。ほら、行こうか。ドゥルルル。ドゥルル。なんか読み込んどるなぁ。移動都会の駅。モッサン、キッカーとか、ほんの高い駅に出発や。で、一旦セーブしといて。湖。まだかな。この湖に浮かぶあの島でラバーのゲーム卿の集会があるんやな。田舎の工場で手に入れたフードが役に立つかもしれんぞ。うん、使う。怪しいフード。湖の向こうに見るあの島で集会があるんやな。フードを被るでこれを被って潜入するんや。なんで黙り込む？かぶったらいいけど、この先どうすんのかちょっと考えてへんかった。おい、何をもたもたしてんだ、今、島行きの船が出るぞ。起きた。ああ、せやったせやった、すぐ乗るぞ。まあ、結果オーライっていうことで、これで集会に潜入できるぜ。いや、来た。あったね、このオープニングのこのな効果音ですね。潜入成功やな。ラバーのピースって言ってたね、確かに。これは木がうっそうと生い茂ってて、まるで夜みたいに暗いな。こいつらこんなとこ一体何をしようというや。しかし、たくさんおるとは聞いとって、ここまでたくさんの人数集まるとは全く予想もしてへんかった。ラバーのゲーム卿っていうのはえらく大きな団体やったんや。お、誰か来よった。おっと来たね。これがカンさんですかね。諸君、この度よく集まってくれた。おお。あの紫の作業着のやつが一番偉いやつみたいな。今までは地道な、妨害活動ではまやかしのゲームの完成度を下げ悪用を促し、腐ったゲームメーカーや関連会社に警告を与えてきた。くだらぬゲームを生産し続ける CX 工場への、工業への妨害では、とうとう犠牲を出してしまったが、彼らの働きに、とうとう報いる時が来た。我々の活動はついに、最終段階にまで到達したのだ。おお。この最終計画が発動すればゲームコンピューター、市場には、大混乱が引き起こされる。その時がゲームコンピューター最後の日だ。つまって、このゲーム自体を潰そうとしてるんですかね、これ。おお。最終計画ってないや。大混乱って穏やかじゃないで。すべてのゲーマーに真のゲームを。おお。壊せ。壊せ、壊せ、壊せ。いやー、怖いっすね、これ。まやかしのゲームに鉄槌を。うわぁ。ラブ&ゲーム、ラブ&ゲーム、ラブ&ゲーム。何しとんねん、ローンを壊しよったぞ。
あいつらゲーム好きなんとちゃうのやっぱ好きじゃないんですね。逆なんだ。いや、本当は好きなんだけど、もうさ、分かった。これ怒ることは真似ませんよ。正体がバレしましたね。その剣が、怒りの剣、その原因となる剣があったから、もうこうなっちゃったんですね。めっちゃ頭にくるけど、ここは我慢やな。それじゃあ最終計画の実行の日に再び会おう。集会終わりみたいや。最終計画って何やろ。名前からすると偉いこと見えるけど、ちょうど帰る人もおるみたいや。流れに乗って俺たちも帰るで。もっと来たね、カン。あれ？カンさんはこ、普通の、あれじゃないけど、服着てるね。ああ、じゃあ、あっちの、あれか、色違いの方、また別のやつなんだ。その、堺の可能性もあるもんね。風、この風土で、と思ったよりも暑いな。あれは、カンさん来たね。え？しまった。バレた。ちょっと待ってくれ。カンさん、話を聞かせてくれ。もうまた追いかけるパターンですか、これ。スワンモートか。もしさ、俺たちを、スワンモートで追いかける。今度はスワンモートで、あれですか、あの、バス、チェストバトルですか、ね、A ボタンがアクセルで、B ボタンの上で、十字ボタンの左右でボートを動かして、十字ボタンの上で、俺がボールを投げるね。またこのパターンだ。上ですよね。いやーもうなんか当たったよ、くそ。難易度が上がってねえかも。あ、オッケーオッケー、大丈夫そうですね。あぶねえ。負ける気はしないっすね。パワーアップ。いや、なんか直線なんで、やっぱあれっすね、ラリーキングよりは全然やりやすいっすね。あと一発、オッケー。やりすぎちゃう。ボール何個あんねん。確かにそれは気になるね。どんだけ手に入れてんねん。あかん、やりすぎた。ボートが沈んでもうた。モスさん、すぐに母さんを助け。ちょ、また殺す流れになっちゃってますよ、これ。おい、母さん大丈夫か？今助けるからな。モスさん、お前はそっちへ引っ張れ。行くで。せーの、よいしょ。あ、よかった、生きてたね。うん。息はあるみたいや。救急車呼ばんとな。その必要ない。来た、酒井が来た。いや、このタイミングで来たね、酒井。ふっふっふ。とうとう見つけたぞ、アリーノ。お前たちはラブ&ゲーム卿のために犠牲になってもらおう。あなたやっぱりラブ&ゲーム卿と繋がりあったんやな。その証拠はどこにもない。警官が集まってきたぞ。いやー、最悪だな、これ。お前たちを捕まえいいな。そう、警官に囲まれて、いや、もうあと遠島にどうにかしてもらうしかないですね。アリノ、事件を起こしただけじゃなく、事実を認めず逃げ出した罪は重いぞ。さあ、逃亡者、アリノとモスさんを捕まえるんだ。ここまでか。何をしてるんだ。お前たち早くアリノを捕まえろ。来た、そこまでだ。やっぱ来たね、遠島。遠島あなたがラブ&ゲーム卿に関わって不当のに、警察の権力を使っていた証拠を使いました。そして捜査の面にくらますために、アリノさんとモスさんにも、罪を被せようとしていたことも。何をデタラメなこと、遠島。お前こいつだとグルだな。捜査を妨害するとは刑事の風上に置けない奴め。酒井さん、下手な芝居をやめてください。あなたの悪事は全てお見通しなんですよ。そうや、お見通しやで。遠島、お前いつも、俺の邪魔ばかりしやがって。こうなったらこの作業ギャルを人質にして、え？作業ギャルって俺のことかいな。ちょ、やめて、落ち着いて、あかんて。酒井さん、もうやめましょう。ここに集まった警官たちは全てあなたを捕まえるためにいるんです。観念するのはあなたの方です。話は警察でゆっくり聞かせてもらいますよ。酒井さんの署まで連行してください。おい、触んじゃねえよ。お前は全員逮捕して。やめろってな、やめとけよ。後で靴の中に噛み終わったガムとか入れられたくないだろ。何言ってんだよ。そんなせっこい司会すんだよ。もう観念せえよ。こんなはずじゃなかったんだ、こんなはずじゃ。
ああ、でもやるか黒幕じゃないっすね、これ。まだ続きそうっすもんね。最終計画って話ですもん、こっから。当時は助けてくれと思ったことで、アリノさんとモッサンさんの協力のおかげで酒井さんを捕まえることができました。それより、カンさんやカンさんを助けてくれ。救急車を手配しておきました。すぐに病院まで運びましょう。先生、カンさん大丈夫なんですか？水をたくさん飲んでいますから、命に別はありません。しばらく安静にしている必要はありますが、すぐに元気になりますよ。ほんまですか？よかったわ。患者さんも疲れてますから、お見舞いはほどほどにして今日はお帰りください。それでは失礼します。無事で何よりでしたね。せやな、ちょっとやりすぎたわ。カンさんも悪いことしてもうた。そうそう、有野さん、モッサンさん。酒井さんを逮捕してお二人の無実は証明されました。ほんまか？それもよかったわな、モッサン。冤罪で二人を逮捕したことはとても許されることではありません。警察を代表してお二人にお会いします。やめれや別にええわ。なんかこそばいいね。お二人は心配している仲間がいるでしょう。工場に戻ってみんなに会ってきたらどうですか？せやな、警察に追われとる時もええとみんなに助けてもらったしな。モッサン、みんなに会いに行こうか。いやー、これ絶対終わんないっすよ、これまだ。黒幕が出てくるんだと思うんだよな、もう色違いのやつが。なんか読み込んどるな。リーダーですよ。久しぶりの CX 講義はここに戻ってくるまで長かったな。おお、帰ってきたぞ。みんなが出迎えてきてくれるぞ。ありがたいことやな。モッサン帰ってきたぞ。よかったな、モッサン。お前のこと信じてたよ、モッサン。俺には何もなしかい。アリノさん、無事戻ってこれましたね。ササも、ありがとう。アリノさん、お帰りなさい。浦川、あの時はお前のおかげで警察に見つからんで済んだね。アリノさん、書類の口頭口頭、そこから俺にハンコお願いします。高橋はいきなり仕事の話か。社長もお待ちです。二人の無実は証明されたのすごく喜んでましたよ。おう、そうか、社長のおかげで分かったこともあったしな。モッサン、社長にも挨拶しに行くぜ。高橋ってあれですよね。高橋名人ですよね。って呼ばれてた女性ですよね。あれですね、ワニワニパニックとかあの辺もそうでしたっけ。社長、恥ずかしながら帰ってまいりました。恥ずかしいことはないだろ。今まで大変だったらお疲れ様。君たちがいない間にまた、あの対策ゲーム、ファイナルクエスチョン3の計算が始まったんだ。君たちが逮捕された件も片付いてようやく落ち着いて仕事に臨めるよ。ご褒美と言ってはなんだけど、それをプレイする権利を君たちにあげよう。ほんまですか？いや、でも。それ、品質管理の仕事じゃないですか。戻ってきていきなり仕事っすか？社長にはかなわんな。それが君たちの仕事じゃないか。ロゴを渡すから会議室一度やってみてけど、まだ行ってない場所がありますからね。新作ロームを手に入れた。おお、来た来た来た。ちょっと一回セーブしときますよ。これをとりあえずプレイすればいいんですかね。まあそういうことだ。でもよく頑張り、やっぱそうですね。うん。よく頑張ってくれると思っているよ。うん、そうやね。最後の話がついに分かったんですよ。それはもうええね。終わった話や。そうですか。せっかく調べたのに。そうだね。もういいね。どこでプレイすればいいんだろう、これは。わかんないっすね。これか。俺たち社長に頼まれたあのファイナルクエスチョン3の動作確認をするんだよ。予約したお前には悪いけど、一足先に、触らせてもらうぜ。本当ですか？いいな。どこでプレイするんだよ。俺たちがおらん間になんかさ、変わったことや気づいたことないか。そうですね。まあ、一つだけあるのは、有野さんとモッサンさんが警察に追われてるところを街に見かましてる。なんでその時に助けてくれたのだったんだよ。だって一緒にいるところを見られて警察に捕まるの怖かったし。悪女やな。無難やな。おお。うん。次のロームをプレイして動作チェックするぜ。会議室にゲーコンがあるから、これだ。じゃあ会議室行きましょう。社長にも言われたことだし、早速ゲームやってみよっか。使う新作ロム。仕事や新作ゲーム誰より早く体験できんねん。文句は言われへんねん。どんなゲームやる楽しみはどんなんかな。ほんなら早速電源入れる。なんかウイルスが入ってるとかそういう系じゃないですか、ね。ゲームセンター CX 課長オン。なんか問題起きそうっすよね。もうすごいな。めっちゃ綺麗やね。
おお、これは。すごいな、おもろいな。待て待て、仕事なんや、分かっとるよ。分かっとるから今の楽しませてくれ。アイナ君、モッサン君、ちゃんと仕事してるかい？社長。もちろんちゃんとやってますよ。遊んでるわけちゃいますって。画面は初めて見たけど、これは綺麗だね。で、ゲームの中身は相当おもろいですよ。お、変なやつおるな。撮ったらどうもないんだよ。来た。ガビー。来たね。来た来た。うわぁ。何事だ。来た来た。Welcome to Love and Game World。 うわ、すげえて、怖いな、これ。なんやこれ、これがゲームの画面か？画面に表示された文字をよく見るんだ、有野くん。これは、Welcome to Love and Game World。 一体どういうこっちだ？消えた。一体何だったんだ？今、Love and Game って出てこなかったかな？いや、でも、まさか。最終計画はこれなんですよね。もう一回最初からや。ちゃんと確認してみよう。あれ使えへん。ゲーコンの電源が入らへんの。もしかしてこれ、いやもうこれをプレイしたらもうゲーコン自体が壊れるってことですよ。うわぁ、すこれは怖いっすね。怖いと思うか。モスさん、別のゲーコン持ってきてくれ。もう一回やってみよう。課長オン。さっきと同じように動かしてみよう。今度は大丈夫か？ガビ、やっぱそうですね。これで壊れちゃう。また壊れてもうた。これは。まさかこれはラブ&ゲーム系の最終計画。いや、こんな発売したらもう全部壊れますよ、これ。だからやっぱ、あれっすね。ゲームコンピューターを破壊するっていう流れでしたもんね。ラブ&ゲーム教の最終計画、一体何なんだいそれは。俺たちがラブ&ゲーム教の集会に潜入した時に、教祖みたいなやつを言うとったんですが、ゲームコンピューター市場に大混乱を引き起こすとかなんとか、最終計画が発動すればゲームコンピューター最後の日を迎えるだろうと言ってました。なんだって？このファイナルクエスチョン3は期待の新作で予約が殺到している。ゲーコン持っているほとんどの人が買って、遊ぶであろうと、このゲームにこんな仕掛けがあるとしたら、世の中にあるゲーコンのほとんどが壊れて使い物にならなくなるで。そんなことになったらソフトを販売しているバンナムはおるか、我が CX 工業もただでは済まない。わぁ、ちょっと、バンナムがただで済まないぞ。どうにかしろ。我が社は倒産するようなことがないが、ゲームコンピューターのロゴが生産できる工場がなくなってしまうぞ。かよ、もう、あれの挑戦状、二度と出なくなっちゃうよ。どうにかしないと。実際にそんなことが起きたら、まさにゲーコン最後の日。これは一大事や。無罪になって浮かれとる場合やないで。もう、ワンツーリプレイが発売されなくなっちゃいますよね。ロゴの生産に時間かかるんだ。早く直さないと発売日に間に合わない。発売日に間に合わないとしたら、うちはもちろんバンナムも販売店も、そしてゲーコンを作ってるあの会社も、すべてがおしまいだ。一刻も早くロゴを直さんと、ほんまにゲーコンが最後を迎えてまう。私は不具合が直し合い、すぐに生産に入れる準備を整えておく。君たちはこのロムを持ってバンナムの佐々木さんのところへ向かってくれ。わかりました。早速バンナムに向かいます。行くで、モフさん。このままラブ&ゲーム教の思い通りにさせるわけにいかへんで。いや、間に合うかな、これ。怖いっすね。どうなるんでしょう。まだかな。移動オフィスへ。佐々木さんおりますか？どうしたんですか、有野さん、結束を変えて。何かあったんですか？使う新作ロム。佐々木さん、ちょっとこれを見てもらえますか？これ、ファイナルクエスチョン3のロムじゃないですか。これが一体どうかしたんですか？めっちゃ言いにくいんです。このゲームで遊ぶとゲーコンが壊れます。あ、すいません。ちょっと意味がわからない。わからんことはないでしょう。だから、ゲーコンが壊れるんですよ。なんで、どうして、何かの悪い冗談でしょう。ラバーのゲーム教っていうのがおるでしょ。あいつらうちの会社に忍び込んでロムに何か仕掛けたらしいんですが。このゲームで、ゲームを始めるとゲーコンが壊れるってことです。嘘、そんな嘘に決まってるじゃないですか。残念ですけど嘘ちゃいますね。この目でしっかりと見たんですが。再現性は 100% です。100%？ 回避方法はありません。電源入れたら最後です。大変じゃないですか。いや、これどうすんの？間に合うんかこれ。それどうすんです？どうするもこうするもないですよ。このゲームを開発した会社に一刻も早く直してもらうな。そうですよ。早く直してもらわなきゃ。開発したのがインディーゼロに行くんだ、これで、ね。なるほどね。駅の西側にオフィスがある開発会社です。俺たちが行ってきますから、佐々木さん、万が一に備えて対応を考えといて。いや、これどうにかしないとインディーゼロ潰れるぞ。すいません。助かります。で、ロムにはどんなバグがあるんでしたっけ？そこ一番大事なとこや。ゲーコン壊してもらうという恐ろしいバグがあるから、開発会社に直してもらうんじゃないですか。
モンスター、ほな、インディーゼロに行ってみるぜ。オッケー、了解。まだかな、道角張ってるな。インディーゼロ、ここっすよね。ああ、まだかな。フォークはインディーゼロか。対策ゲームを作った時だから立派なオフィスを想像しとったけど、これはボロいな。ボロくて汚いよ。でもインディーゼロと書いてあるしな。ほんまにここなんか結構、実際のインディーゼロはこんな感じなんですかね。いや、さすがに違うと思うんですけど。まあ、一遍入ってみようか。仕様ですって書いてある。わあ、これは、いわゆる修羅場っちゅうやつやな。机の下で寝てる人もおるや。ゲーム開発の現場まさに戦場やな。こんにちは。徹夜で働いてますからね。CS 工業の有野と申しますが、ゲーム開発の責任者の方いらっしゃいますか？何のご用でしょうか？社長の鈴井は、今外出中なんですか？はい。たくさん予約してるみたいで作ったものとしては嬉しい限りですね。鈴井さん今どこにおるんですか？どっかでゲームでもやってるんじゃないですかね。ゲームで遊ぶと何かひらめくらしいんです。鈴井について。ほんま、あんたが鈴井社長とちゃうやつか？いや、違いますけど。スパッとやられたな、今。僕は案内喋りませんよ。ゲームセンター CX 工業の課長のアリノです。インディーゼロの田中です。ゲーム工場の人が、一体どうしてここに？いや、話せば長くなるんですけど、田中に名刺を手渡した。じゃあ、早速使ってみますか、新作を。これが実際にお客さんの手に届くログなんですね。なんかこう、いいですね。本当のことは言いにくいな。いや、なんで言わねえんだ。どうすりゃいいんだ、じゃん。部屋の中は。人間がいる環境じゃない。あの中小企業のゲーム会社はこんな感じなんですか。よし、いや、ちょっと待って、移動でいいのか、あれ違うな、ちょっと待って、どうすればいいんだ。バグを直すにはこのゲームを開発したインディーゼロに頼むしかない。もうさ、インディーゼロにそう、いるから。犯人誰か聞いてみ。多分どれかを選ばないといけないんですよ。早すぎひん？あ、見てたのに。いけんのかい？鈴木は見つかりましたかっつってるか、これ外にいる可能性もあるってこと？ってことっすよね。どっかでゲームをやってる、あ、じゃあゲーセンにいるのかな？ゲーセンにいる可能性あるんだ。ゲーセン行ってみましょうか。ゲーセン。うん、怪しいっすもんね。ちょっと一ゲームやっていきたいな。いやいや、今はそれどころじゃないな。調べる、ポスター。じゃあ、ポスターじゃねえな。店の中。客さんとやがるとまでも。そこ違う。これだ！来た来た！そこは違うよ。ああ、残念。遊んでる人の後ろでギャラリーが盛り上がっとるな。君はものすごく上手だ。して、テストプレイのバイトでもしないか。一人だけめっちゃおしゃべりな人がおるぞ。来た来た来た。もしかしてあれがインディーゼロの鈴井さんか？すいません、鈴井さんですが、ちょっとお話聞きたいんですよ。はい、そうですけど、何でしょう。仕事の話ですか？それともうちのゲームの班かな？まさかゲーム業界の裏話。いやー、それはさすがに守秘義務が。聞きたいですか？別にそこまで聞いてへんわ。鈴井さんにお話しせないかんことがあるんですか？何でしょう。仕事の話だったらちょっと興味ありますけど。でも今は大変な時期を乗り越えたから、会社のみんなを休ませてあげたいし。ああ、もしかしてうちのゲームの攻略も出してくれるとか。いや、そうだったら販売元に話を持っていきますよね。ということは、いや、お前、可能そうぜ。長いよ、話が。インタビューですか。そうなったら話は別ですよ。いやー、こういうのが、でも、酷な話ですけどね。あかん、喋り出したら止まらんな。これは論を突きつけて話を聞いてもらうしかます。
このロムなんですけど、これうちで作ったゲームですね。いやー、形になったものを見ると、ようやく実感が湧いてきますね。工場の人でしょ。わざわざこれを持ってきてくれたんですか？実はこのゲームにとんでもない不具合がありまして。嘘嘘、絶対嘘。残念やけど、本番の話なんですが、せやから作った人に直してもらうとそういうことになりまして。だから会社へ戻って不具合の原因を見つけてほしいんですよ。そんな、やっと完成したのに。ほら、反省会もしてないことだし、まだ振り返るに早いですよ。そこをなんとかお願いしますよ。でも、これはゲーコン全体に関わる重大な事件なんですよ。ゲーコン全体に関わる。ラバーのゲーム卿の最終計画について僕たちは鈴井さんに説明した。そんなことが。このままではファイナルクエスチョン3を発売することはできへんのです。あんたかって自分の作ったものがお客さんに届かんの嫌ですよ。うん。そうですね。お客さんのことを言われたら聞かなかったふりはできないです。今すぐ会社に戻って不具合を直しましょう。うん。よっしゃ、もうさ、俺たちもインディーゼロ行くぞ。よしよしよし。これな、うまく直してくれればね。なんとか、インディーゼロが潰れなく済みます。杉さん戻ってますか？もちろんですよ。さあ、ロムを見せてください。不具合があるなら急いで直しましょう。どうすればいいんだ。それじゃあ、ロムを渡しますんで、不具合を見つけてください。任せといてください。おお、これはなかなか。いや、しかし、それでもなんとか。何をしとんのか全くわからへんな。これで、どうだ。ご表示です。左利きなのですが、箸とか道で使っているので、どうなったんですか？壊れました。壊れたんかい。それじゃ直せへんのですか？でもこれで重要なことが分かりました。このロムは僕たちが作ったものではありません。おっと、ロム自体がそうなの。どういうことですか？誰かに生産の元になるマスターロムをすり替えられたんでしょう。なるほどね。ゲーコンを破壊するプログラムが仕込まれたマスターロムから出荷用のロムが生産されたなら、工場にある全てのロムにこの不具合があるはずです。マスターロムがおかしいならどうしたらいいんですか？安心してください。バックアップはちゃんと取ってあります。なあ、田中くん。もちろんです。最後にバンダムに停止したものと全く同じデータが残っています。よかった。そんなら今からマスターロムを作り直せば間に合いますね。早速作り直します、田中くん。はい。なんすか、今の音。まさか。あれ？おかしいな。ちょっと待って、壊れた？バックアップまですり替えとる。一体どうして？うわー、もう無理じゃねえけ。発売できねえじゃん、こんな。そんな、じゃあ本物のマスターロム一体どこにあんの？このままで発売まで生産が間に合わんぞ。どうしたらええんやろ？佐々木さんのところに戻って事情を説明すべきかな。有野さん、こんなところにいたんですか？東島？お前こそなんでここに来てんの？有野さんとモンスターさんを探してたんですよ。カンさんの意識は戻ったんです。ほんまか？じゃあよかったわ、せやけど。今、カンさんの回復を喜んでる場合ちゃうんや。イラバンドゲーム機の最終計画か。落ち着いてください。その件も含めてカンさんが証言してくれるそうです。何？お二人の捜査の結果とカンさんの証言が事件解決の手がかりなんです。今は一刻も早く病院へ向かってください。僕は車で先に向かいます。それでは失礼します。まあ、じゃあ、カンさんの件を先にどうにかしようっていうか。ちょっと待ってよ。なんで一緒に乗せてくれんねん。確かに。歩いていくのね。車内もさ、俺たちも早く病院へ向かうで。今のは誰ですか？へえ、警察。なんかすごいことになってますね。次のゲームの値段していいですか？もうそれどころじゃねえよ。もう早く直さないとアウトやろ。ドゥルルルルドゥルルドゥルル。ほら行こうか。アリナさん遅かったじゃないですか。遅かったじゃないですか。チャウは一緒に車に乗せてくれよ。アメリカではそれが普通で。アメリカ関係ない。お前が言っとったのどこのアメリカや。もういいかな。じゃあ、カンさん大丈夫ですか？ああ、もう大丈夫だ。なんであそこにおったのかいろいろ聞かせてもらいます。ああ、すべてを話そう。話してくれんだ。その様子だとラバー&ゲームを創生したのが俺だっていうことは調べがついてるな。確かにラバー&ゲームを創生したのはこの俺だ。じゃあやっぱり一連の事件は。しかし今のラバー&ゲーム系は俺が知っているような集団じゃない。どういうことですか？それについては俺の過去から話をしないといけないな。勘について。母さんの過去って何なんですか？若い頃の俺は田舎の工場で働いていた。小さな工場だったけど家族みたいに仲が良くてな。みんなゲームが大好きだったんだ。で、俺はグラブ&ゲームという集まりを創設した。ゲームが好きな奴が集まってただゲームの話をする。
そんなサークルみたいな集まりだったんだ。最初は名前なんてなかった。誰が言い出したのか覚えてないが、ラブ&ゲームとそういう名前がついた。だけどある時工場が、CX 工場に買収されて仲間一人二人と減っていき、業績が悪くなって工場は潰れてしまった。その後は残っていた仲間の仕事を求めて別の場所に行った。みんな離れ離れになっていったんだ。ラブ&ゲームは俺たちの全てだった。ゲーム工場の得た仕事にも誇りを持ってたし、会社の外の仲間たちの間に強い絆が生まれたんだ。なるほどね。どういうこと？おいか、お前がラブ&ゲーム教を操っていろいろやっとったんや。違い、お前人の話はよく聞かない、聞かない。確かに。じゃあこれか。今ダメなんだ。このフードを田舎の工場で見つけたんですよ。一体これはどうしたんですか？自分で作った。手縫いでな。うわ、手縫いで作ったんだ。いやいや、そういうことを聞いとるんちゃいますよ。母さんが裁縫してるとこは想像できへんな。で、どうすればいいんだ。缶についてもいっぱいですかね。その強い絆が買収や契約打ち切りバラバラにされて、そんで CX 工業を恨んでラブ&ゲーム教として妨害をしてきたっちゅうわけですか。違い、鈍いやつだな。俺の知ってるラブ&ゲームと、今のラブ&ゲーム教は別のものだ。なぜバラバラになってしまったラブ&ゲームが活動してるんだ。そう思った俺はと、独自に操作を始め、ああ、そうなんだ。母さん、そうなんだ。なるほどね。独自に操作を始めたんだ。ラブ&ゲームの名前を語って悪事を働くなんて許せなかった。やっぱ別の黒幕がいるって流れなんですね。CX 工場にまず仲間を増やしていたし、大きな仕事を前にみんなを混乱させるわけにもいかない。だから一人で潜入して操作を進めようと思ったんだ。潜入は成功して、競争にも近づくことができた。集会に参加してあいつらの動きを探っていたんだ。教祖はゲームが嫌いっていう流れなんですかね。まあ、母さんはゲーム好きだけど、あいつの動きを探っていたんだ。ちょっと待ってくださいよ。犯人とちゃうのはなんであの時逃げたりしたんですか。それはお前たちがラブ&ゲーム教のフードをかぶって追いかけてくるだろう。潜入してるのがバレたと思って逃げ出したらそのこのため。ああ、なるほどね。ああ、それはそうですね。すいません、ほんまに。でもラブ&ゲームの名前を語っとるなら、犯人に心当たりがあるんちゃいますか。押したり下押したりしないと進まねえの、やめてほしいっすよ。同じこと言うのなんだって。ラブ&ゲーム系の競争に正体に心当たりあるじゃないですか。それなんでわざわざラブ&ゲームの名前を使ってくるから、昔の仲間の誰かと思ったんだ。昔の仲間とはいつま、今でも付き合いがある。だからみんなの良さはわかってるんだが、一人も今のラブ&ゲーム系の関わりがなかったんだ。ああ、そうなんだ。たった一人を除いて、おっとー、これか。一人を除いて、あの工場のオーナーには一人息子がいたんだ。ああ、いましたね。一番左に映ってたんですか。どうやらその一人息子がラブ&ゲーム教を率いている、率いているらしい。じゃあその人が犯人じゃないですか。それってどんな人なんですか？オーナーの子供。カンさんが昔当たり取った山田工場のオーナーの子ってどこにおるんですか？今はどこにいるかよく知らないんだ。この子だけは、その子だけは今何をしているのか全くわからないんだ。工場が潰れた時に両親が離婚してオーナーの奥さんとどっか遠くへ引っ越してしまって、どっかでゲームに関わる仕事をしているらしいとか噂は耳にするんだけど。ゲームに関わる仕事をしてる。ああ、じゃあ、インディーゼロの人の可能性もあんのか。どうなんでしょうね。あの子は道を踏み外した時は助けてやってくれと亡くなって山田工場のオーナーに頼まれていた。それもあってラブ&ゲーム教に潜入して捜査してたんだよ。じゃあ田舎の墓地にあった名刺と書かれとったオーナーが働くさなったことって。息子の成長を見守れなかったのすごく悔やんでいたからな。山田オーナーに代わって息子さんを何とか助けたかったとそういうわけだったのかね。そうなんだ。だけど今は病室のベッドで。この息子さんの特徴とかそういう情報はないんですか？あ、そういえば、ゲーコンたちがカルトな人気を誇るゲームハードが大好きだった。それなんかの手がかりにならへんよな、やっぱり。ラブ&ゲーム教につながる手がかりになるかと思ったのに。じゃあ、ラブ&ゲーム教の最終計画、そっちはなんか知ってませんか？最後の計画。
あいつが仕掛けた最後の計画って、ファイナルクエスチョン3のログに芸魂が壊れるバグを仕込むことですよね。そうだ。なんでそんなことするんですか？ゲーム好きの集団なんてちゃうんですか？あいつは確かにゲーム好きだ。しかし、あいつら芸魂たちがカルトなハードのゲームが好きなわけだ。なるほどね。芸魂はもう壊れていいよってことなんだ。あの芸魂ライバルハード、山田浩二はライバルハードのソフトを専門に作っていた。ラバーのゲーム教の競争。つまりオーナーの息子はそれを誇りに思っていたんだろう。この誇りであるライバルハードが今は芸魂の陰に隠れて目立たない存在になっている。だからあいつらは家庭用ゲーム機で最大のシェアが起こっている芸魂を憎んでいるんだ。それで CS 工業へと芸魂にかかるいろんな会社に妨害を。芸魂がなくなれば自分たちが大好きなハードが一気に普及すると思い込んでいる。だから誰にもバレないようにマスターロムをすり替えて偽物ロムを生産し、それを流出させることで、まあ、そうですね。芸魂がなくなったら、もう、そっちに集中す、残ってる方に集中しちゃうってことですよね。世の中にある芸魂を一気に破壊するのはあいつらの最終計画だ。二人がそれを知ってるということはやはり手遅れだったか。芸魂を破壊するために作られたあのロムが流通する前に何とか防いでくれる。せやけどマスターロムが振り返らずもって作り直す以外に修正する方法がないんですよ。でもそれだと発売に間に合わなくて CX 工業もバンナも大変なことになってもらうんです。マスターロムはある。あるのか。ほんまですか？一体どこに？ラバーゲーム家の教祖が持っている。あいつは集会の最後に芸魂のロムを破壊するんだ。なるほどね。次の集会で破壊するのはファイナルクエスチョン3のロムに間違いない。そんなラバーゲーム家がどこに集会やるか、それを突き止めることができるか。いや、集会を行う場所はすでに分かっているんだ。おお、それはどこに？ CX 工業の地下だ。おお、そんなとこでやるんだ。そんな近いところでやるんですか？そんなら早く CX 工業の地下に。いや、場所分かってるのは、そこに、どうやって行ったらいいのか、行き方が分かんねえ。CX 工業には地下への入り口はどこにも存在しないんだ。でも、集会が行われるということは人が集まるのはできるんじゃないですか。CX 工業の中に入り口がなくても、どっかに入り口があるはずよ。モスさん、CX 工業の地下への入り口を探し出すんや。そこでマスターロムを取り返すで。ゲームを楽しみにしてお客さんを悲しませるわけにはいかない。だんだん、事件を解決してくれ。これで終わりですか。あれ、東島はどこ行ったんだ。東島は消えたんですけど帰っちゃったんですか。謎の地下室です。 CX 工場に地下があるってそんな話とか知ってますよ。七不思議の死、謎の地下施設って話。うわぁ、七不思議の一つなんだ。七不思議、今さらその名前聞くとは思わなかったわ。それ詳しく聞かせてくれへんか。その名の通り、CX 工業にあると謎の地下施設があるというそういう話です。そこではどうやったらいけんの？それは噂なんでわからないですけど、地下施設奥になった社員は行方がわからなくなっている。どっかの水辺で発見されたとか、そんな話が伝わっています。怖いね。水辺から行けるとかそういう話なのかな。一緒っすね。社長とかに聞いてみるか。謎の地下施設。社長、CF 工場の地下施設があって本間の話ですか。あ、本当の話で、今では使われなくなって封鎖されてるけどね。CX 工場が、買収した各地に結ぶ地下道を開通させようとしたことがあるんだけど、さすがに無茶な計画だと我ながら反省してるよ。確かに無茶もええとこですね。その地下道って完成したんですか？いや、全く。この前君たちと話をした保養所があった。ああ、あそこの他に保養所の候補として、湖の真ん中の島を購入してね、これだ。湖の真ん中の島、うん、あそこって実は CX 工業の敷地だったんだよ。せっかくだから湖と工場へと地下道で結んでやろうと思ったんだよ。なるほどね。もちろん大失敗だったね。CX 工場まで道ができなかったんです。計画が頓挫したから地下室も地下道も、作りかけのままだ。社長めっちゃアグレッシブですね。いやー、あの時は若かったね。今でも若いです。すごいですね。この計画自体がすごいな。工場、ゲームの工場会社じゃん。CX 工業の地下の入り口がなんか分かりそうな気がするね。せやけど一度整理しないと分かんない。静かで集中できそうなところは、あの会議室かな。
いつも通り会議室で、ほな行こうか。無難やな。今までの情報を整理してみようか。頭冷やして集中すれば。おお、来た来た。めっちゃ冴えてきたぜ。俺が推理を組み立てていくか、無算程度。いや、しかし、ボリュームすごいっすね、後編。ラバーの幻覚に絡まれたり、警察に捕まったりして、すっかり忘れとけ。そもそも俺たちがやっとこったことがあったはずや。それは一体何や。七不思議。せや、七不思議の捜査やな。それがいつの間にか事件に巻き込まれて大変なことになってもたやけ。七不思議の捜査をしとったけど、俺たちは重要な事実にすっかり忘れとったんや。俺たちがすっかり忘れとったこと、それは一体何やと思う。七つ目ですか。そうや、七つ目。俺たちは七不思議の捜査をしとった。七不思議というくらいか、不思議は七つあんねん。でも、俺たちが調べられたの六つしかないね。てか、六つもやったんかよって話ですけどね。だんだん七不思議どころじゃなくなってきてます。でも今はその七つ目の真相を明らかにすることは事件解決の手がかりだなと思ってるんで。最後の七不思議は謎の地下施設。まさに今俺たちが探しているものと全く一緒やった。それは偶然やと思えねえ。地域工場にあるという謎の地下施設と、ラバーのゲーム卿が集会を行うという CX 工業の中、地下、それは同じものなんとちゃうかな。つまり七不思議の情報でラバーのゲーム卿を追い詰められたそういうわけや。そんなの謎の地下施設にはどうやったらたどり着けるよ。今まで集めた情報をもとにその場所の名前をバシッと言ってくれよ。湖でしょ。いや、ここは入れないといけないんだ。すごいっすね。ちゃんと聞いてねえとアウトじゃん、こんなの。そうや。湖の真ん中にある島であいつら集会をしよった。そして教祖は集会が終わると島の奥に消えていきよった。これはつまり、教祖はボート以外の方法で帰ってこられたらそういうわけやな。そうでなければボートで、岸にたどり着いたところで、坂井刑事と一緒に警察に捕まえられとるはずやからな。ちゅうことは湖の島から地下に行ける入り口があって、そこは CX、工業につながってる。そういう推理が成り立つのと違うかな。いや、そうやって間違いないわ。湖の島には教祖が使った間逃げ道がある。それは CX 工業に繋がっとるんや。そうと分かったら早速湖に直行よ。オッケー。七不思議の一つ、謎の地下施設の謎、見事に解明した。おそらくこれが最後の捜査になる気をつけにしていくぞ。まあでもこれはあれですね。社長がその話をしてたんで、まあ分かりやすいっちゃ分かりやすいですね。まさかの入浴式になるとは思わなかったけど。ほな行こうか。ドゥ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 。この湖に浮かぶあの島から消え工場の地下に行くんや。何があるかわからんし、一度操作メモを取っとこうか。箱で取ってくれた方がいいんだ。なるね。ゲームオーバーになる可能性があると思うんですかね、これは。湖の島。あの島で飼育工場をつながる地下の入り口があるんですよ。こっからスワンボートに乗って島に行くんやね。もう坂越えか。はい。よう行った。その息で、ラバーのゲーム機の奴らからロモートを追い返すで。ほな行こうか。うわぁ、じゃあすごい飛びたで、ね。いや、これ迷路が始まんじゃねえの、まさかの。やっぱ俺の推理通り地下への入り口があったな。この道は飼育工場の地下に繋がっとるはずや。さあ行くで、モスさん。なんか盛り上がってきたね。やっぱ迷路式だ。いやー、これあるんだ。いやー、これあるよ、それ。これ系のゲームあるよね、これ。いけ、よし、後ろ、迷うなー。すぐだけっぽいっすね。前と後ろしかないっすよ。うわー、来た。いやー、わかんねー。左にしてみましょうか。よし、前もほんまにそれか。さらにかよ。これヒントねえときつくねえか。あ、いた。頭ぶつけてもうた。突然の行き止まりやもんな。行き止まりみたいやな。先に進めそうにないし、戻って別の道を探そうと。右行ったんですよね。左じゃん。いや、地獄だな、これ。後ろ。
行き止まりじゃねえけど最悪だ。後ろ。すごい。いやーじゃもうわけわかんないっすね。そうかこれ後ろに行くしかねえんだ。で、これ、さっきどっち行ったっけ？いや、わかんなくなっちゃった。右行ってみますか。迷うなぁ。後ろ後ろ。ゴー。これ、なんだろうな。左が正解ですね。左だ。だから分かりやすいっていいですね。反対向きになったらかなり迷いますもんね。来た。行き止まり嫌な。来たね、来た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 。自由に突っ込む。何に突っ込もうか、これ。なんで壁にヒビ入っとんねん。さすがにヒビに突っ込んでも壁が壊れたですよ。お、来た。壊れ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 た。まさか突っ込みで壁が壊れた。俺の突っ込みなかなかもんや。これ先に進めるぜ。ここは、おそらくここは CX 工場の地下やな。このはしごの上、ラバーゲーム協が集会やってるその現場に行けるはずや。いよいよこれで最後やな。事件を解決したら打ち上げでもしようやなか。やっぱり繋がってたんだ。ほな、行くでもっさ。完成、ラバーゲーム協が完成させたってことですかね。いや、怖いなぁ、BGM が。ラブ&ゲーム。すべてのゲーマーに真のゲームを壊せ壊せ破壊しろ。待てぃ。待て待て待てぃ。お前の悪用もここまでや。マスターロムは返してもらったで。あっと、早っ。もう、いや、一瞬、どうやって撮ったんだよ。アイリノさん、モッサンさん、よくここまでたどり着けましたね。うおぉ、誰だ。邪魔者排除だ。ロムを返さないでお前たちは生きて返さんぞ。テンション上がりすぎや、怖。皆さん落ち着きなさい。アイノさん、あなた方がここから無事に出ることはできません。わしは手荒な真似はし好みません。おとなしくロムを返していただければ、危害を加えることはありません。ロムを返していただけますか？何が返していただけますか？いやね。ぬすっと武田騎士とはこのことやね。だいたいお前らあれや、ゲームが好きとか言うといてなり、なんやあれや。モンスター言うとったれや。俺が言うの？ね。ライバルハード。そうや、ほんまに好きなライバルハードだけだとそんな耳っちいこと抜かしよって。ほんまにゲームを愛しとってんやったらハードなんか関係ないやろ。お前たちのやったことはゲームの発売を、楽しみにしとるプレイヤーの気持ちを踏みにじってんねん。なんでそれがわからへんのや、なあなあ。ああ、もう感極まって名前が出てきへん。モスさん、今日その名前バシッと言って、ほんとこれ、真の黒幕を誰かを判断しよってこと。うわあ、ちょっと待って、いや、ちょっと待って、いや、これ誰だ？あれかな、あの、ゲームショップにいたやつかな。ゲームショップにいたやつですよね。うわあ、名前思い出せねえな。いやー名前思い出せないですね。ちょっと待って、ね。マジかよ、ここ。え、誰それ？何言ってんの？ほんまにわからへんか。もう一回言ってみ。うわぁ。いやーマジかよ。ちょっと待って。いや、噛んじゃないっすもんね。いやー覚えとかないと、全員の登場人物覚えとかないとダメでしたね、これ。もう一回言ってみ。こう何回言ったらアウトとかあるんですかね。
ダメなんだ。エンドレスじゃねえけど。片っ端から入れてみますか。鶴岡。いい加減にして何言ってんの。学会やな。違うね。キベやキベ。あ、教えてくれた。今日その人、やっぱそうですね。あ、そうですね。これがゲームショップにいた人。はいはい。キベ君、昔の名前山田君やな。行方がわからんかったけど、カンさんが昔働いてた田舎の工場の女の子や。来た。よくわかりましたね。いや、顔が怖えんだけど。ラバーのゲーム機はライバルハードを愛しとる。キベ君もライバルハードを愛しとった。そして昔のラバーのゲームにおったことが今はこっちに来てゲームに関わる仕事をしていらしいとカンさんが言っとった。家族がバラバラになる原因を作った芸妓に対する復讐か。復讐、まさか。そんな陳気な理由じゃありませんよ。これは革命だ。芸妓に支配されたこの世界を僕たちは正しいゲームで救い直す。僕はライバルハードを愛してるんです。最高のゲーム機だと信じています。僕たちの理想の世界には芸妓なんかいらないんですよ。芸妓がなくなればライバルハードの視野が拡大する。理想の実現のためならどんな悪いことだってやりますよ。そんなことして誰が喜ぶね。そんなことで視野が拡大されてプレイヤーが喜ぶのか。喜ぶに決まっています。ここに集まったラバー&ゲーム機の人数を見てください。こんなにもたくさんの人間が僕の理想に共感してくれている。世の中の人間はみんな芸妓に騙されているだけだ。芸妓なんて賃金のハードで本当の面白さなんてわかるはずない。本当に素晴らしいハードが一体何なのかそれを世の中に知らしめるんです。さっきから聞いたりはハード、ハード、ハード、ハードと。プレイヤー楽しいゲームで遊びたいだけや、そこにハードなんか関係あらへん。しかしこのままでゲームの未来が。お前らのやってることはプレイヤーの気持ちを踏みにじってんねん。あ、これ今日2回目や。それとはともかく。そうやってほんまにプレイヤーついてきてくれると思ってんのか。それは。ほんまにそのハード愛してんのやったら、本当におもろいゲームをみんなに届けてあげるの筋なんちゃうか。何遍でも言うとあるぞ。お前らプレイヤーの気持ちなんかちっとも考えてへん。ゲームは誰のために作られると思ってんのや。それは。ほんと、言い組められそうっすか、これ。そんなプレイヤーのために決まっています。だったらわかるやろか。遊べるゲームが減って一体誰が喜ぶね。ライバルハードのゲームで遊べばいいじゃないですか。そのゲームに飽きてきたら一体どないするつもりや。それは。ライバルハードも。それや、ライバルハードってそもそもなんやねん。ライバルって何のライバルや、それは。ゲーコンのライバルっていうことやろ。そもそもゲーコン基準で物事を考えとるやないか。ライバルハードにおもろいゲームがあるんで俺かってよくわかった。それはゲーコンっていうライバルがあったからこそ負けじとおもろいゲームが生まれたんやろ。その、良きライバルくだらん、策略で蹴落として、それでほんまにお前の好きなハードが一番になれると思ったのか。あんなに芸妓を憎んでいた僕は誰よりも芸妓のことを意識してよということか。戻った。確かにアリノさんの言う通りです。僕たちが間違っていたのかもしれません。この頃の僕にとって父の工場で生産されていたライバルのハードやソフトは宝物でした。みんなが芸妓に夢中になるので、自分の宝物が踏みじられたようなそんな気持ちなの。このキベがあの子供だったってことですよね。年齢的には確かに合ってんですかね。たとえ芸妓が現れたとしても宝物には変わりなかったはずなのに。一体、どこから間違ってしまったんだ。ああ、僕たちはなんてことをしてしまったんだ。もう取り返しがつかない。余ったことをする昔のマスターロムがここにあるんだ。これさえあればロムの生産ができるんや。でも、今からじゃ発売日には間に合わない。間に合う間に合わへんの問題やない。間に合わすんや。工場で俺たちの帰りもあってみんなが生産の準備を整えとる。こうなったらラバー&ゲーム機のメンバーも全員生産に帰り出すで。おい、そこのお前。僕ですか。お前名前は何て言うね。中山です。AD じゃねえか。そんなら中山あいつとそいつとこのこいつを連れて、全員工場まで出しや。あ、はい。このお前ら見ますっけ。あ、はい。井上いるじゃねえかよ。ここにしれっといるじゃん。ええー。お前生きとったんか。いや、犯人してごめんな、井上。じゃあ俺も、中内。中内さんも。いや、信者多すぎだよ。俺も生きてるぜ。いや、それおかしいやろ。爆発炎上しとったやないか。あ、結局全員でこれやるっていう流れなんだ。でもうちの社員がおるのはこれは心強いぜ。
さあ、モスさん、俺たちも工場へ向かうぜ。最後の大仕事や。マスターロムを取り返した僕たちは石本さんに CX 工場に戻り、工場で生産の準備を整えた仲間たちとロム生産に取り掛かった。発売日に何としても間に合わせるため、夜を徹しての作業を続けた結果、ロムの生産が発売日に間に合い、全国で新作ゲームを手に取ってよく、プレイヤーたちの姿を見ることができた。ゲームソフトファイナルクエスチョン3は爆発的なヒットを記録し、ソフトを求めて長蛇の列ができたという。有野さんの説得により改心した、ラバーゲーム機の力を借りたことも、大成功の理由の一つだろう。ゲームコンピューター史上最大の事件はこうして幕を閉じた。あの時は本当に死ぬかと思いましたよ。まさか警備員の奥に帰らされると思いませんでした。結果により全て結果おれや。なんかそれしつこいですよ。どっちかにしてくださいよ。ええやないか。そんだけ良かったなということや。お前かて店頭でお客さんがゲームを手に取ったのに、た時に大喜びしとったやないか。それはええ。そうですね。良かったですね。ラバーゲーム教のやつも一生懸命頑張ってくれたし、まあそっか。まあ犯人は大物であるのは間違いないですもんね。井上とかのはずがないですもんね。下っ端っていう話ですもんね。あいつも今の鶴岡みたいに喜んだったな。やっぱり俺たちも同じようなゲーム好きやったもん。それにしても社長は器がでかいな。ラバーゲーム教の一員として CS 工業の業務を妨害しとった。井上に中押さんに安倍さんまでみんな会社に戻ってくると許したやないから、許したやからな、びっくりしたで。この上、笹野さんと浦川さんは、あの井野さんたちが逮捕されている間の働きが社長に認められて、随分出世したみたいですね。せや、そりゃ工場の仕事は何もできへんかという。俺たちかって頑張ったよな。俺とモスさんには何もなしやね。社長には器は小さいわ。すべてが終わった後、木部さんが自首したのにはびっくりしましたけどね。もう少しだけ早く知り合っていればあんな間違いはせえへんかと。有野さん、有野さんとモスさん宛てに、ソビエトから手紙の届けには、ソビエト？これあれですかね。遠島すかね。手紙？誰やろ？東島や。やっぱそうだ。なんでソビエトにんだよ。有野さん、モスさんさんを、助けてくれたケイさんですよね。なんでソビエトからなんでやろ何やに原翔、有野さん、モスさんさん、その説はお世話になりました。僕は今、ソビエトで新たな事件の捜査して、そんな海外好きなんですかね東島って。おっと、今、僕の横をピストルの弾がかすめていましたが大丈夫です。どんなタイミングで、手紙書いとんねん。実はソビエトで山の上に目覚めました。この前も高い山に登ってきたんです。で、有野さんにそっくりなマトリョーシカを見つけたので手紙と一緒に送りました。存分に開き閉めしてくださいね。ま、じゃあまた会いましょう、スパシー。ね、突っ込みどころが、多すぎて、どっから突っ込んだらええねん。おい、そんなところで何油売ってんだ。昼休みもう終わってるぞ。あかんあかん、母さんめっちゃ怒っとるわ。モスさん、早く仕事に戻るで。さあ、モスさん、今日もお仕事頑張っていこうか。全国のゲームファンが俺たちの生産するのも、この街にしてるんやからな。綺麗に終わったね。いやー、結構なボリュームだった。いろはに堂さ、87年の作品課長が見えたんで。いろはに堂、ニンテンドーとかけてるってことか。いやー楽しかったね。ささの、ささい、ささの、ささい、間違えました。この辺の誰か入れておこうと思ったんですよ、高橋とか。ギフィッツとか、ギフィシャの名前思いつかなかったっすね、確かに。ああ。サカイ言いますよ。サカイか、サカイだ。そんな違ったね。いやー、こんだけ登場人物多いんで、かなり難しいっすね、この犯人探し。結構いますもんね、登場人物。だから、その別のハードを買い、話をしてたところがキーワードっすよね。でそれはキベちゃんが言ってたって話っすよね、確か。エキストラ。エキストラの中山とか。あ、これ出てきましたっけ、この辺って。
北のメガネっ子誰やねあ、これで鈴井さんの名前が出てくるんだ。これインディーゼロの人ってことですよね、やっぱり。いや、結構エンドロールしっかり作ってるんだ、今回。結構かかりましたね。3時間半で、多分最初の、ですね、挑戦のやつも合わせたら多分4時間以上かかってます。結構な文字量だったってことですね、そこで。かん。もう一回やる？クリア記憶保存中ですよと。OK です。よし、30分なんかやりましょうか。OK、 なんとかパチワメーターって終わりましたね。なんか早くクリアできそうなやつがいいですね。30分。いやー、どれがクリアできるかね、わかんないっすね。これが何面まであるかによりますよね。ウィズマン。まあ、あとこっちもありますけど。これかな。さあ、行こうか。取ってつけてる感じですね。点滅したやつをやった方が良かったですね。マジカルロック。まあ気にする必要ないですけどね。ジャッキしてるやつだからこれですね。で次赤をやるっていうのがあるか。2番。青をやる。チェンジ。何？同じ色か倒せねえのか。めんどくせえ。で青か。いやー、緩くていいわ。いや、もうすげえ、ずーっとロードしてきたから、もうね、結構しんどかったっすね。アドベンチャー系、ああなっちゃいますよね。ああ、うまにやね。あいつか、2万で止まってんすけど、前のデータ消えてますかね。データ残んないんですよ。鍵が必要なの？うわぁ、鍵なんて持ってねえよ。
いや、鍵や鍵の取り方わかんねえ。出る前待つしかないって思ってた。出口出た。余裕シャクシャクやな。ワンナップや。別にいいっすよ。これは見てますもんね。赤赤赤。ゲット。マジカルロッドや。あ、ラッキー。マジカル出てるって。マジカルマジカル。チャンスや。楽しめていますでしょうか。結構上がっているのでどんな感じで生活してるかわかると思います。コイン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 。お、来た、トマト。あ、全部取れそうですね。OK、グレイツ。サクサクやん。キラリン。やるな。いいし、あ、色一緒。すごいな。あう。いやー、死んでもた、しょぼ。いやー、色一緒だ。いやー、もうしょうがないっすね。お、鍵出た。と鍵出ましたね。マジカルロッド取っちゃいます。10万意識しなくてよ、ザイルアップスケ。これ宝が出てほしいんですけどね。ワープや、ワープ。いや、そんなのあったのか。あー、ちょっと待って。あー、取っちゃったか、別の。もういいや、普通にクリアしましょう。マジカルロッテや。倒せないんですよね。二つ取らねえと。出口や。クリアした。ドラゴンおるやん。勝ち目。ドラゴン。うわあ、変なのいますね。多分倒せねえと思ってみた方がいいよ。てんなドラゴンが。やめて。あ、違う、順番間違ってるわ。もういいや。クリアしましょう。いやー、敵が赤ばっかで、きついっす。よし、ゲット。
ティンティンティキリン。見えてる。演奏毎回違うから結構細かいんですね、確か。あ、バレた、バレた。あう。あ、この辺からやってないですかね、もしかしたら。なんかワープを使ってたのかもしれないですね。なんか見た目に覚えがないですもん。ベル。早すぎっす。短っ。いやーダメだ。あぶねえ。よし、ゲット。あ、こっから赤になるな。いやー、ちょっと赤取れねえ。いや、もういいや、いいや。はい。クリアしましょう。ヒューリー、ヒューリー出てる、ヒューリー。ヒューリー言うな。頑張れよいやーだるいな、あいつ。あいつだるいな。よし。いやーもう青ドラゴンしかいねえじゃねえかよ。やべえ、ヒューリー出んな、ここで。あぶねえ。よし。でかくラクションやん。リズム頑張れよ。うん。おぉ。うん。もうそのワープの仕方覚えてないですけどね。あれっすかね、その。鍵、うん、違いますよね。宝箱開けたら特典だと思うんだよね。いやあれ取れねえよ。あれは取れねえ。くそ。宝石。あれ？あ、まだある。ふい。ふい。ふい。で、机の色ちゃうで。邪魔くせえ、こいつ。ふい。よし。サクサクやん。うわ、なんかおる。12面。おっと、なんか鎧がいますね。色は、つの色どれだ？青か。よし。よし、何本目？
どれなんだ、あれか。いや、通れねえよ。くそ。いや、これ行っちゃおうか。よし。いただき。やべ、やべ、ヒューリー出た、ヒューリー。宝石出た。やべ、急ぎましょう。いやー、邪魔くせ、邪魔くせ、邪魔くせ。よし。はい、オッケー。モフオジです。配信ゲームクリア1000本あたりを目標にしたいですが、60歳超えますかね。説明書見て、ステージの数を見てみましょうか。いくつもなんでしょうね。おかん、カレーも60円ぐらいはありそうで怖いですよね。それ何名まで書いてねえかな。宝箱を開けると王冠、スペシャルボーナスか。あ、ヒューリー、ハリーは敵の動きが速くなるだけか。さらに時間経つとモアハリーと表示され、速くなると。了解。制限時間があるわけではないんですね。なんか。これだ、ワープゲート。フロアの足から下に、あ、違うな。これは違うな。よくわかんないっすね。いや、これ、称号があるんだ。いや、めぼしい情報はなかったです、なんでな。一応開きながらプレイできるのいいっすよね。これはあれっすよね。やっぱ DS ならではっすよね。スイッチでどうなるのかちょっとわかんないっすけど、ね。めんどくさいの、さっき赤を取っちゃった。あの夜普通に倒せんじゃねえ。全然怖くないっすよね。倒せんの。シャウ！トマト！トマト！一気惜しかったところに来るのがいいですね。もう一回来た。でも4匹は増えねえと思うんですけど、さすがに。
メーターの気にせえねん。同じ色からやってたら絶対楽っすよ。クリアするんだよ。トマトが出てくれるんで結構やりやすいですよ、ね。うん、出口出た。ヒューリー出た。ヒューリー出た。ヒューリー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 。まずね。結果クリア。どれだよ、わかんない。いや、もう使ってねえじゃねえかよ。いただき。それねえよ。ふい。よし。出た。あ、ラッキー。やば。またヒューリーかよ、もう。上の色ちゃうで。ヒューリー。ヒューリー、チェンジ。オッケー。出口や。クリアした。てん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 。どうしてだぞ。もっと、あと処刑の敵出てきたな。すげえ。あれか、調整を見てみればいいのか。ちょっと待って。おかん、オレンジジュース。調整見りゃいいんだから、メニューで、ゲーム選択で、挑戦者の詳細。フロア4の扉に入れ。ってことはもう、これ、4ってことはもう、ここまでしかやってねえってことか。全然やってませんでしたね。まあ、あと、これ辺をやってた間に、あれか。結構いくつか目は進んでたかもしれないですけど、ね、再開しましょう。これだけでも電気代食うねんだよ。少なくともこのステージはやってないかな。こんなやつ見たことないな。これ取りすぎちゃうか。宝石出た。まあでもアリのあれですね。スリーによしゲット。あれっすもんね。かなり厄介なパズルゲーム。これ系のやつがあったからね。あっち比べればまだやりやすいかな。いや、唯一 BGM が終わった。3の中で唯一 BGM が終わった。なんか急がなあかんちゃう？オッケー、マジカル2本目。うひぃ。出口出た。シェイ。見て言いますよ。あんな赤いやつ出てきてないっすね。これから出てくるのか。60ステージぐらいまでありそうっすね。あれしかも2位じゃねえけど、これ取って反対側に行かないといけねえんだ。めんどくせえ。じゃあ2つ取っちゃって。
か倒せないです。あいつが倒せねえんだよな。今重なってるからちょっと、ああ、と思ったら離れやがった。くそ。よし。いや、倒せねえできんの厄介ですね。ほんと、なんかすごいね。いや、この形初めて見たわ。反対側行ったりする。敵も反対側に来るわけではないのか。あ、マジか、取ったら楽だ。よし。魔法師です。昔かの近くの道路でピンポン野球をやっていたのですが、近くの畑にボールが落ちておじさんによく怒られていました。違うの取ったっぽい。くそ。マジか取っちゃうか。あれですかね。マジかが出た時点で消えるんですか。マジかロッドが攻撃だ。いやなんかもうワープ前提じゃねえか、あの、さえ、あの、左下とか。いやが倒せるかなんかするな。あ、倒せる。マジかなんかする。ヒューリー出てる。ヒューリー、ヒューリーじゃ、ヒューリーだ。もうちょっとランダムに移動し始めた。あぶねえ。ブーナスタイム。全部いけるかな。コイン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 出た、ワンナップ。おおおおおおワープや。いけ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 。ワープや。テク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 。ゴー。トマート欲しい。トマート欲しい。倒してもキリなくや。出たボス。全然宝箱が出ないんですけど、しかし宝箱がどこに行ったんでしょうね。うわあ、弾入ってきてる。いやー、そのタイプか、ついに。いやー、しかも貫通するじゃねえけど。いやー、怖いっす、こいつ。よし、オッケー。いやー、こいつがあかんない。こいつがあかんない。よし。怖え。欲しいな、宝石。欲しいな。やば。やった。いや、ちょっと混じっていいんじゃないか。三番目。オッケー。よし。いや、もう敵がどんどんカオスになってくるよ。一気に吹き飛ばす感じですか。今のうちにお菓子食おうか。動きは止まるのか。なるほどね。死なないんであればいいっすね、あれ。頑張れよ。かいや。
ちょっといきなり早い。落ちた。くそ。いや、早いな、あれ。よし、ゲット。光ってのとった。ヒロイン、2本目。なんか初めて言ったわ。2000点。1個逃した、1個逃した。くそ。まあ、赤を取っちゃいたいです。いやー、せっかく奇数貯めたんで。累計されてるっぽいな。4騎士いますね。減ってないっすもん。よし。俺トマトがまた出ればいいっす。とりあえず。やべえ、時間がね。あー、出た出た。怖い。もう青敵しかいねえじゃん、こっちが。怖い。よし。オッケー。よし、だ。よし。怖え怖え。いや、あんなもん閉じ込められたら無理じゃん。これ戻ってこれねえぞ、こんなとこ。いやー、ここ怖いっすね。マジカルが取れればよかったんですけどね。あれが来るまでにどうにかしないか。OK。よし。宝石出た。何？なんか急がなあかんちゃう？上の色邪魔。なあ、やっぱ紫は倒せないっすね。くそ。いやー、もう邪魔すぎる敵が。いや、いすぎだよ、これ。いすぎ。いやいや、いすぎだって、真ん中に。すごい。よし。うわー、来たけや。いやー、しかも弾撃ってねえ。なるほどね。ちょっとの時間だけか。あー、で、杖がなくなるんだ。なるほどね。宝石出た！魔法当たった！お、ラッキー！いやー、だる。よし。マジカルロットや！まあ、死なないんだろう。全然いいですけど。オッケー、マジカル来た、マジカル来た。おーし。から取っちゃうの全然怖くないですね。紫が出ないという。出口
危ねえ。あー、取りたかった。いや、今は取りたかった。くそ、点滅してたよ。いやー、紫じゃねえけど。紫だよ。いや、ちょっと囲まれ囲まれ。あかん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 。あかん、あかん。あー、死んだな。くそ。先でもいいよ。いや、最低最低だ。倒したい。よし。よし、ゲット。お掃除です。アニメが好きなのですが、Amazon プライムにしてからテレビで見なくなりましたね。永久保存したい場合は録画した方がいいですけどね。いやー、紫邪魔くせ。邪魔くせ。なんか人がなかんちゃう。あ、宝石消える。あぶねえ。うぅ。いや、邪魔くせ。真ん中をつか、挟むんじゃねえ。よし。鈴で遊んでやがれ。細けえなぁ。本当に何パターン用意されてるんでしょ。全部コインだった。水運頑張れよ。いただき。いやーもう楽だよそいつ。よし。あー、マジカルマジカルマジカル。よし、完璧。いや、最悪だ。消えた。消えた。くそ。しかも、倒せないですからね、こいつ。邪魔でしかないです、こいつ。こっち来い、こっち来い。倒して、またこいつを倒すか。やば。いやー、そうなるよね。いやー、くそ、ねえ、たぶん。ねえ、いやいや、あかんあかんあかん。あかん、これは挟まれた。ダウン。いや、むずいって。むずいよ。クリアしますよ。賢いな。フロアスキップ。うわあ、そんなのあった。何面すんだ。一面クリアしたってわけか。なるほど。じゃあいいや。何がきっかけでフロアスキップしたのかよくわかんない。よくわかんなかったっすけどね。あ、二本目。ゴー。危ねえ、ブブブ。うぅ、うぅ。
いやー、まあぶねえ。うん。これ白だからいけます。あー、もう。うるせえ。よし。いや、食らう、貫通すんのやめてほしいね。合う。しっかりせえや。ちくしょう。やべえ、4機切った。4機切った。コンテンツ使えばいいんですけどね。したいけど、したいけど。なるほどね。来た、来た、来た。王冠来た。初めて。1万点、オッケー。よし。お、ラッキー。やれ、厄介っすね。邪魔くせえな、あいつ。うるせえじゃん、こんな。ヒューリー、ヒューリー、ヒューリー、ヒューリー。いや、杖が邪魔くせえ。オッケー、よし。オッケー、よし。しゃい。すげえ増えてきたね。これはなんだ？え、こいつが出てくるってこと？色違いますね。しっかりな。さあ、30面を過ぎたら、60面まであるぞ。いやー、これす。2面クリアしただけで、なんか、クリア悪いっすよね。全展開、うん、うわやったー、マジカルロッド。マジカルロッド、マジ楽だわ。すげえ。あぶ、うん、ねー。いや、うぜえ。紫のあいつマジでうぜえな。マジカル。やった。あぶね、あぶね、あぶね、あぶね。おかれへん。いやー、当たっちゃった。くそ。もっぺん行ってみようか。あそこに一個あんのだるいっすね。いやー、しかも、何人だよ、紫が。紫邪魔くせえ。紫。
や、ちょっと紫邪魔だよ。いやいやいや、勘弁してよ。いやいやいや。もふおじです。アニメが好きなのですが、Amazon プライムにしてからテレビで見なくなりましたね。永久保存したい場合は録画した方がいいですけどね。さあ、続くかどうか。いやー、続くんだ。いやー、これ60分まであるぞ、マジで。あれですね、コズミックゲートと同じぐらいですかね、これ。いや、作り込みすぎでしょ、これ。あ、無理だ、クソ。はい。出ねえかな、トマト。いや、出なかった。残念。よし、チャンス、チャンス。オッケー。よし。ヒューリ。くそ。青、中にあるね。いやー、あかんて、それは。あかんて。これボスですかね。すごいの出てきたな。ちょっと待って。あれがあれか、さっき出てた黒いやつか。あー、ぽいね、ぽいね。普通にクリアすればいいだけだと思うんですけどね。いやー、紫とかわんさかいいのやめてほしいですね。いや、怖っ。よし、やう。か、しかも硬直するんだ、しかも。やべやべ、あかんか、あかん、あぶねえ。いや、邪魔くせえ、緑。オッケーオッケー、よし。で、赤の杖を取って。ヒューリー出てる、ヒューリーって。あう。くそ。頑張れ。くっそ。よし、耐えた。あー、いやー、しんどい、しんどい。よし。オッケー。超えろ、超えろ。よし、オッケー。よーし、よし。これクリアかな？来た。Oh no, you shall enter んちゃら。ちょっと待って、続くんだ。あー、倒せって言ってんの、ボスを。ちょっと待って、同じ面じゃねえけど。
真面目んじゃねえけど。あかん。向こう行け。魔法食らった。死んだ。くそ。一気に入魂でいこう。いや、もうラスト一気じゃねえけど。どうやって倒せんの？普通に狙ってきゃいいのかなって。おう、ノーとか言う。おう、ノーじゃねえよ、マジで。ブヒュー。いやー死んだ。くそ。左スタート。いや、くそ、設計機を最後にコンテ使っちゃいました。いやー、もう紫も多すぎるんだよ。ドゥーン、ふい。当たったね、やっぱ。当たるけど、これ難しいな、タイミングが。タイミングむず。すんくんすん。ふい。よし。あ、隠しワープあんだ。知らなかった。よし、倒した。これでクリアすればいいってことかな。ついでにコンゲットしといて。一番手。いや、一気しかいないね。ちょっと頑張りましょう。ボスさえなきゃやりやすいっすね。危ねえ、耐えた。よーし。いった、よし。超えろ。よいしょ、オッケー、よし、いった。オッケー、これクリアっしょ。お父さんか？あれ？ちゃんと別のが出てくる。お父さん？親父？まさかの親父が出てきた。いや、これで終わってほしいですけどね。どうでしょう。泣ける。泣けんのかい？なんか取ったね、宝石。これで終わりっぽい。ハッピーエンドとか出ねえんですかね。終わった。よし。オッケー。おつでした。ちょうどいいっすね。Finally, you got at the top of the tower.And you got the, ASEAN stone to, one adventure is finished. You became a greater wizard than your, father. Everything you call you, wizard. The end. 何や、ええ話やん。いや、さっぱりわかんないですけどね。一つのアドベンチャー終わりましたと。これは何だ？ああ、取った数なんだ。へえ、こんなの記録されるんですね。Your rank 16 high gay, 明治。終わった。よし。これちょっと確認しましょうか。ゲームセンターか。あ、終わったね。オッケー。よーし。じゃあ次回は、これかな？無敵剣カンフーとあと残ってんのは、これか。あとこれっすね。3つですね。はい。まあこの順番にやっていくか。よろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。バイバイ。します。